こんにちは、今シーズンもバルセイロの指揮を取らさせていただきます横山です。よろしくお願いします。チームの方でも、今シーズンはとにかく J2 昇格に向かってチャレンジするという目標をいただきました。僕自身も昨年の悔しさ、忘れずにというか、とにかく今年1年、J2 に昇格するためにのもう1年になると思っています。昨シーズン3位という結果でしたので、そのベースは維持しつつ、そのチームにプラスアルファをもたらせられる選手を中心に補強しました。まず前提として長野の特徴、ここ2年間の特徴だと思いますけれども、本当にチームのためにハードワークできるっていうところで、プラス特徴の持った選手、攻撃面の選手だったら、そこで実際得点に絡めるチャンスを作れる選手だったりっていうのはプラスアルファで、去年少し足りなかったところですので、そういう意味ではそういう選手が来てくれたら、来てもらいたいっていうのは要望はしました。監督が継続するメリット、とにかく今までやってきたことをさらに進化させる、さらに突き詰めていくっていうところで、今年堅守多攻っていうのはさらに極めていかなきゃいけないなと思っています。昨年も実際データ的には守備面のデータは非常にいいデータが出てましたので、とにかくそれはチームのベースとして、新加入の選手も含めてですけれども、チームのベースとして全員がさらに取り組んで、とにかく試合に勝つために簡単に失点をしないっていうところは突き詰めてやっていきたいと思っています。ここで点が取れればっていうところで、なかなか点が取れないっていうような状況が本当に多かったと思いますので、もうチーム全体として今年、昨年よりも得点を取る、で昨年よりもそこで点を取って試合に勝つっていうようなところはチームの課題として年間通して取り組んでいきたいと思っています。今シーズンはとにかく昨シーズンの悔しさ、晴らすべく、とにかく試合に勝つっていうところから全部逆算してやっていきたいと思っています。試合に勝つためには当然目の前の相手に負けてはいけない、相手より走らなきゃいけないっていうところがまず前提になると思いますので、ピッチ上で戦うそういう選手たちを見ていただきたいなと思います。背番号1番、ゴールキーパーの田中健吾です。今年の目標は、最少失点で J3 優勝することです。頑張ります。背番号2番、吉岡圭太です。今年の目標は J2 昇格のために体を張って走って飛んで守備で貢献したいと思います。セットプレーでもヘディングで絶対ゴールを決めます。よろしくお願いします。背番号3番、秋山拓也です。多くの試合に出て無失点勝利で頑張ります。背番号4番、内田恭平です。去年はみんなが、戦っている時に外から見ていることしかできなかったので、今年こそはピッチに自分が立って、J2 昇格をつかみ取れるように、頑張りたいと思います。皆さんも共に戦ってください。よろしくお願いします。背番号5番、広瀬健太です。昇格のために一緒に戦いましょう。背番号6番、坪川博之です。今シーズンはゴールとアシスト合わせて10を目標に頑張ります。応援よろしくお願いします。背番号7番、水谷拓磨です。今シーズンの目標はチームとしては J2 昇格、そして個人の目標は目に見える経過、そしてチームを助けられる存在になれるよう頑張ります。応援よろしくお願いします。背番号8番、藤山智文です。点を取ってチームに貢献します。背番号9番、牧野寛太です。今シーズンの目標は全試合に出場して
チームの J3 優勝に貢献したいと思います。よろしくお願いします。背番号10番東博史です。今年の目標は優勝するために全力を尽くして戦うことです。背番号11番榊翔太です。今年の目標はチームとしては J2 昇格、個人としては2得点を取ることを目標としています。自分のストロングポイントはシュートの部分とスピードとハードワークの部分なので、そこを見てもらいたいです。よろしくお願いします。背番号13番佐野翼です。去年以上の得点を取ってチームに貢献します。よろしくお願いします。背番号14番三田直樹です。J3 優勝に向けて頑張ります。応援よろしくお願いします。背番号15番宮坂正樹です。 J3 優勝、 J2 昇格に向けて頑張ります。応援よろしくお願いします。背番号16番森川雄貴です。年間通して怪我をせず全試合に出場できるように頑張ります。運動量や戦う姿勢、そういうプレーを見ていただきたいです。よろしくお願いします。背番号17番の金園秀高です。昇格に向けて頑張ります。15点取りたいと思います。よろしくお願いします。背番号18番山口和樹です。J2 昇格のために一生懸命頑張りたいと思います。応援よろしくお願いします。背番号19番武田太一です。2桁得点をして J2 昇格に貢献します。背番号20番吉村譲です。今年は最後まで戦い抜いて J2 昇格に貢献したいと思います。背番号21番ゴールキーパーの八田貝宗樹です。今年のチームとしての目標は J3 リーグ最少失点で抑えること、個人の目標としては1試合でも多くチームに関わることを目標としています。 AC 長野パルセイロのために体を張ってゴールを守ります。どうぞ皆さんよろしくお願いします。背番号22番隅永翔です。チームとしての目標は AC 長野パルセイロ初の J2 昇格、そして個人としてはキックだったり技術の部分が特徴なので、そこから得点につながるプレーをぜひ見てほしいです。応援よろしくお願いします。背番号23番高久保健太です。今年の目標は2桁得点を狙うことです。よろしくお願いします。背番号25番藤森亮次です。 J2 昇格背番号25番藤森亮次です。優勝を目指して頑張ります。よろしくお願いします。背番号26番大門海斗です。堅い守備で、チームの勝利に貢献できるように頑張りたいと思います。背番号28番小西奈斗です。今年は怪我を一日でも早く治してチームの勝利に貢献できるように頑張っていきます。よろしくお願いします。背番号29番川田健斗です。今年はたくさんゴールに絡みたいと思います。よろしくお願いします。背番号32番ゴールキーパーの寺澤優太です。今シーズンの目標は J2 昇格に向け、目の前の一戦一戦に向けて戦うことです。応援よろしくお願いします。背番号33番の山本龍平です。今年は毎試合絡んでアシストを多く取っていきたいなと思ってます。背番号38番カンメラシュートです。2桁得点目指して頑張ります。よろしくお願いします。サッカーの難しさだったり怖さっていうのをすごい感じたシーズンだったかなと思います。取りこぼした試合もありましたし、それとは別に難しい試合をものにできたところもあったので、
本当にスポーツの難しさだったり、まあ、自分の弱い部分が出たところだったりっていうのをすごいなんか突きつけられたような1年だったかなと思います。あの日からすごく考えてたんですけど、そのこれっていう答えはまだ見つかっていなくて、今年見つけていければいいかなと思ってます。まあ、全て大事な試合だったので、どの試合に対しても同じような気持ちで臨みましたけど、熊本との、2試合ホームとアウェーっていうのは、勝ち点差的にも負けたら終わりだったり、まあ、ホームでやった時は本当勝ち点が離れてない状態での戦いだったので、あの緊張感だったり、絶対落とせないっていう試合をものにできたりっていうたところの経験をできた部分では非常に、僕の中で大事な試合だったかなと思います。僕の中では、ホームの八戸戦が印象に残っていて、前半何回かチャンスあった中でも決めきることができず、失点してしまって、でも後半追いつくことができて、でそこから逆転っていうのが、すごく諦めない、勝ちにこだわれたゲームかなと思ってます。はい、自分たちはいつも通り、あまり気負わずやろうっていう思いで試合に挑んだんですけど、やっぱりどこかでプレッシャーを感じていた部分、目には見えない何か感じてたのかなっていう印象はありました。そうですね、いつものようなプレーができなかったのは、事実としてあると思います。目の前に昇格が迫ってるっていう大事なゲームっていうのは、全員分かってたことですし、僕自身も強く、それを達成しようと思いながらプレーしてたので、気持ちがなかったわけではなくて、何が何でも勝ってやろうっていう気持ちで全員臨んでた中で、やっぱりどこか自分たちの感じないところでプレッシャーをかけて、自分たちでかけてしまっていたりとか、そういったところがあったのかなというふうに今振り返って思います。悔しいっていうのはあったんですけど、なかなか切り替えるのはすぐにはできなかったんですけど、ある程度時間経った時に、来シーズンは必ず昇格してやるぞっていう気持ちが、強くできました。あれが昇格できてればよかったですけど、それをできなかったの、できなかったというところを踏まえても、すごいいい経験ができたなと思ってて、あの中でプレーできたっていうのは、僕の中でも今後すごい今後どんどん成長していく中でとても大事な経験だったかなと思います。ある程度真面目で好青年な選手多いんで、なんかあんまワイワイしてたらちょっと滑りそうなんで、ちょっと様子見てます今。クリスマスぐらいに代理人の方から連絡が来て、パルセイロから正式なレターが届くっていう話を聞いて、で次の日ぐらいに監督と電話させてもらって、
って感じですね、はい。まあ、もちろん過酷でハングリーなリーグやと思うんで、そこにうまいこと提供して自分もパルセイロも共に上がっていけたらいいなと思ってます。月曜日から金曜日っていうのは、まあ、監督がグラウンドの中入って、作戦とか戦術とか提示してくれるんですけど、やっぱり公式戦で試合の場っていうのはそういうのはうまくいかないし、監督もピッチに入ってこれないんで、まあ、ベテランの選手中心に、まあ、難しい時間帯、苦しい時間帯みんなで話し合って解決していけるようにやっていくことが大切かなとは思ってます。それがまあベテランの役割になってきますかね。やっぱり得点を取るっていうのが今シーズンの目標で、3点は取りたいと思います。そのために、まあ、今からできる準備はしっかりやっていって、まあ、開幕に向けていい準備を していきたいと思ってます。まあ、いた場所っていうか失ったものじゃないですけども、そういうのってなんか人間って恋しくなるじゃないですかやっぱり戻りたいし、もっともっと選手としていい景色見たいんで、まあ J2 に帰ってまた J1 に行けるようにやっていきたいですね。もちろん、去年のような経験はもう絶対したくないので、僕自身もっと去年以上のことをやらなきゃダメだなと思っていて、結果で言ったら去年2桁得点できましたけど、2桁乗せるだけじゃ昇格できないっていうことも分かりましたし、去年と同じじゃダメだなと感じたので、今年はもっともっと、自分に厳しく取り組んでいきたいなと。今年は J3 優勝、J2 昇格というのをしっかり果たせるように、1年間精一杯努力していきたいと思いますので、またスタジアムの方に足を運んでいただいて、声援の方よろしくお願いします。ユニフォームを着るっていうことは、ここにこのチームの、責任を負っているっていうのと一緒の意味なので、気持ちも入りますし、絶対に負けられないっていう思いが強いです。このメッセージっていうのは、サポーターの皆さんと共に戦うぞっていう選手たちの力になると思います。やっぱいろんな今までバルセロでプレーしてきてくれた方たちの思いとかも絶対あるので、この助けじゃないですけどしっかり受け止めながらプレーできたらなと思います。去年の12月20日、最終節。ここで僕たちは悔しい思いをしました。
その思いを胸に刻み、今シーズンは新たな仲間とともにチームが目指す全員攻撃、全員守備、全員切り替え、このスタイルを継承し、最後の1秒笛が鳴るまで全力で走り抜きます。 J3 優勝、J2 昇格という同じ目標に向かって共に戦いましょう。